手花。あ、花手花は地元。で、新聞紙にお日様に当たるともうどんどん硬くなるんで、だからもう葉っぱここに当たってる時点でここが赤くなってきてるでしょ。だから傷つけたところを灰で固めてアクが回りにくくすると、うわすごい。これあれですか、取ってまた毎年ちょっと揉みやっとけば勝手にニョキニョキ出てくる。うん、あの下の根っこがあるから根で生きてるからでね、これ去年の株なの。あ、ウドの大木になった後のそのそばから次が出てくる。だからこれこのだんだん取りにくくなるね。こう昔の出るのも出にくくなるしさ、もうここ実は昔栗の木があったからサンドイッチされて出れないよみたいなところに出てきてるんだけど。あんまり窮屈すぎるところは、ちょうどこのやっぱ皆さんその境目みたいなところに入れたらいいですね。うん、うん、なんですかね、セリとかもこうラインが入ってるみたいな。あ、うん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 。もうこれはあのギリギリ根っこの一番下ところ。うん、根と際のギリのとこでいただく。もう切るやつは切るのはね基本で、あんまり下は根のところはタケノコでもそうだけど硬い。でこれぐらいなのをこうもっとこう囲っとけば立派なのが取れるんだけど、要はねいっぺんにこれ実は取らなきゃいけなくなるから、こうやって頭が出たらもうそんなにばっかり食べれない。それは知り合いのところに届けたり取りに来てって言うんだけど、やってみる、やってみる、はい。でこれのこの太い方、埋まった？そうなんよ。これをやって。